プログラム最後の演目は岩手県北上湘南高等学校によります郷土芸能鬼剣舞です。鬼剣舞では財を切ると言われる首を横に振る場面が多くあります。俗に首振り10年と言われており、できるようになるまで長い年月を要します。入部当初から毎日のように練習しています。うまく振れているかご注目ください。さらには腰の上げ下げも踊りの躍動感には欠かせません。これにもご注目ください。また鬼剣舞というと踊り手だけに目をやりがちですが、テンポのいいお囃子があってこそ評価される踊りが生まれます。うまく踊りを乗せられているかご注目ください。それでは岩手県立北上湘南高等学校によります鬼剣舞をご覧ください。
岩手県立北上市。岩手県立北上湘南高等学校の皆さんによります鬼剣舞をご覧いただきました。それでは代表して八重樫真央さん、中谷舞さん、こちらにお越しください。それではステージを終えられたお二人にお話を伺いましょう。八重樫真央さん、ステージを終えて今の感想、そして今回の発表で工夫した点を聞かせてください。まず今回のありがとうございます。今日はこのような素晴らしいステージでたくさんの方々の前で演舞することができ とても楽しく踊ることができましたし、みんな今できる精一杯の力を今日全力で出し切ることができたと思います。迫力満点の演技でした。ありがとうございました。それでは続いて中谷舞さん、今の部活動に関して今後新たに取り組んでいきたいことを聞かせてください。伝統芸能を伝承していけることを誇りに持ち、いつも応援してくださっている方々に感謝しながら、鬼剣舞の魅力を全国に発信していけるようにこれからも頑張っていきます。よろしくお願いします。皆さんこれからも頑張ってください。ありがとうございました。岩手県立北上湘南高等学校を代表して八重樫さんと中谷さんにお話を伺いました。どうぞ大きな拍手でお送りください。